はい、皆さんこんにちは。さて1月13日木曜日がやってまいりました。いやそれにしても大谷さんはこれ似合ってますね。なんか GQ スポーツということでですね、大谷翔平は世界に筋肉美披露、初の GQ スポーツで表紙のインタビューということでございますね。いやかっこいいですよねこの写真ね。じゃあこれもちょっと聞いてみましょうかね。はい、どうぞお願いします。はい、今日は美香ちゃんやってくれますんで。大谷翔平世界に筋肉美披露、初の GQ スポーツで表紙&インタビューということでございます。かっこいいですねこの写真はね。まだ見たいものでございますけどね。インタビューの要素をどんどんいきましょう。では美香ちゃんお願いします。はい。エンゼルス大谷翔平投手27歳が男性ファッション誌 GQ が初めて発行した GQ スポーツ世界版の表紙を飾り、ロングインタビューに登場した。 GQ が12日発表した表紙では、ユニフォームのズボンに白いノースリーブのベスト姿で鍛え上げられた上腕の筋肉美を披露し、紙面でもスタイリッシュなファッションを身にまとった姿やトレーニングをする姿の写真が多数が掲載されている。なるほどね。まあ出たばっかりだからね、我々に見せないでしょうけど。はい、続きます。記事は、翔平大谷はどうやってベースボールを再び楽しいものにするのかのタイトルで、大谷の内面に迫った興味深いインタビューや関係者のコメントが紹介されている。その中でブレーブスで活躍し、2018年に野球殿堂入りしたチッパー・ジョーンズ氏、49打は投打でパワーを発揮する大谷を、野球をする肉体としてはかつて見たことがないレベル。かつて見たことはないレベルってことでございますけどね。はい、この写真は見ましたか皆さん。ねえ、この写真はすごいですよね。かっこいいね。はい、どうぞ。彼はアドニスだとコメント。アドニスとはギリシャ神話に登場する愛と美の女神に愛され、美しい男性の代名詞とされている。時期は1931年に米国で創刊された男性月刊誌。日本版など世界各国でそれぞれの国の編集版が出版されている。スポーツに限定した世界版が出版されるのはこれが初だというということでございます。すごいもんですね。大谷さんはね、こうやって見て分かりますように、バランスがね、取れてるんですよね、バランスがね。本当にね、稀に見るあれですよね。ピッチャーではですね、いろいろ見てると、すごい太ってても速い球投げる人もいれば、普通にもね、これをね、かっこいい体を維持するっていうのは、もうなかなか難しいものでございます。うちの息子もね、ピッチングして、一生懸命毎日やってましたけど、気がついたらもうね、俺は野球やりたくないって言い始めて、全くもう今はだんだん太り始め、でもまた気になってやってますけどね。まあどうなるかな。ということで次はですね、これでございます。はい、現時点で LA エンジェルスのオープニングデーのラインナップがどのようになれるかということでね、まあちょっとじゃあこれをちょっとお願いします。今度もどなたかな。これが現在のロサンゼルスエンゼルスのオープニングデーのラインナップがどのように揺らいでいるかを示しています。揺らいでいるかってね、まあこう1番はブランデン・マーシュね、ライトフィールド、ショヘ・オタニ DH、 2番ですね、3番マイク・トラウトセンターフィールド、ジェラルド・ワーシュがファーストベース、アントニー・レンドンがですねサードベース、マックス・スタシはキャッチャー、ジョー・アデルがレフト、デビッド・フレッチャーがセカンドベース、タイラー・ウェイドがショートストップというふうになっておりますけどね。じゃあ、写真でちょっとご覧いただきましょう。はい。まあ、僕ね、ブランド・マーシュ、彼はね、トレードされるかもしれないって言ってるんだけど、今、あれだったら彼が来て、大谷さんが来て、マイク・トラウトが来て、ジェレット・ウォルシュが来て、アントニーが来ると。その後には、マックス・スタシーでしょ。ジョー・アデル、デビッド・フレッチャー。でタイラー・ウェイドがですね、ニューヨーク・ヤンキーズから足が速いという噂を聞いておりますので、彼が来るということなんですけどね。じゃあ一人一人の流れをちょっとね聞いておきましょうか。じゃあお願いします。はい、どうぞ。
とても良いラインナップです。マーシュはすでに MLB でリードオフを打った経験が豊富で、ボールプレイヤーとして明確な進歩を遂げています。彼は来年、彼の可能性にますます近づくでしょう。ということでございますね。続きましては、ショヘイ・オオタニとスーパーナチュラルというふうに言われてるんですけどね、マイク・トラウトでございますけどね、こちらもちょっとお願いしましょう。こちらはあまりあれですけどね。次の2人、大谷翔平とマイク・トラウトは打者として、間違いなく野球の2人の最高の打者であり、私たちのラインナップのトップを MLB で最高にしています。ということで、はい、続きましては、ジュリー・ドワッシュとアンソニー・レンドン、行きましょう。はい、お願いします。私たちの最高の打順は、オールスターシーズンのバッティングクリーンアップから抜け出しているウォルシュと、彼のすぐ後ろでバウンスバック候補のレンドンがバッティングしていることを特徴としています。うん、レンドンが実際にトニーツーバックに戻った場合、打順の最初の5つのスポットは野球で最も致命的なものになります。しかしね、野球の方はね、ものすごい一生懸命あるからね、あっという間に怪我するんですよね。それが悲しいですよね。レンドンもいなければね、マイク・トラウトも去年いなかった。まあ、何はともあれ、大谷翔平はすごい活躍してくれたからね、それありがたいんですけどね。続きましては、この方、マックス・ヒタシさんはね、キャッチャーでございますけどね。はい、どうぞ。彼の後ろを打つことは、スタッシのアメリカンリーグでより良いキャッチャーの一人です、うん、ラインナップの真ん中は特別かもしれませんということですね。はい、続きましてはこの方でございます。はい、フレッチャーとですね、デビッド・フレッチャーとジョー・アデルとフレッチャーですね。はい、お願いします。ラインナップの一番かもボロボロではありません。アデルは2022年にブレイクアウトの年を迎えるに違いないようで、昨年はわずか35試合で26打点を記録した時に彼がどれほど危険であるかをすでに証明しています。フレッチャーはプレートで最も刺激的ではありませんが、8番ホールの打者をちょうど2シーズン前に300をはるかに超えて打った人にすることで、私たちは良い場所にいます。まあね、前半はすごい良かったんだけど、後半はね、ちょっとね、打てなくなって、もう下の方に行け、最初1番打ってましたけどね。はい、続きましてはこの方。はい、タイラー・ウェイド。まだね、彼来たばっかりだからね、この写真はね、エンジェルスはないけど、この写真がありました。彼は何をするんだろうかね。ラインナップの最下位で2番目のリードオフマンを打つのはウェードのスピードスターで、彼が乗ると2番目になります。そして彼は静かに出塁する習慣があります。それ2021年に出塁率354を投稿した彼は、注文のトップに立つことができる男として十分なサービスを提供しています。はい、ということでございましたね。それからね、昨日番組させていただいたんですけども、昨日だった、おとといだったかな、木曜日にね、ロックアウトの話が行くということで、その話がねちょっとまだ分かってないんですけど、とりあえず今日のおさらいでございます。これまででもね、寒いところにこれかっこいいお服ですね。下はなんかね、あれですよね、なんか野球のズボンじゃないよねこれね、なんかニューヨークヤンキースのか、あるいは大阪のねチームの阪神タイガースのこう、なんとかストライプと言いますけどね、まあ、とにかくかっこいい。このエンジェルスもね、この昔の帽子ですからね、かっこいいですねこれはね。ということで、大谷翔平は世界に筋肉美の披露ということでね、初の GQ スポーツの表紙とインタビューでございます。はい、続きましては、こちらですね、もし今野球やるとしたら、1番ブランドン、2番ショイ・オタニ、マイク・トラウト、こういう感じになります。そして後半の方はこういう3人がいきますよと、4人がいきますよと
という感じでやっております。はい、ということで、今日もさっさとではありましたけども、ちょっとお送りしましたね。そして、また相変わらず歌の方行きたいと思っております。はあ、日本人なら忘れちゃ困る、ショエオタニ、彼が世界の二刀流だぜ。エンジェルスオープニングのラインナップは大谷翔平が2番 DH だよ。はい、ということでございましたね。このカタカナちょっとねあれでしたけど、まあとにかくエンジェルスオープニングで今なっても大谷さんは2番ね。2番っていうことはね、何回回ってくるから、大体ね、みんな4回なんですけどね、うまくいけば、たくさん打てば5回、でも大谷さんはね1番か2番だったらもう5回回ってくる可能性があるんですよね。まあそれによって最後までこのあれを切らさなければ、すごいいい結果が出るような気がいたしますけどね。まあ今年も2022年も頑張ってほしいものでございます。ということで、See you later Alligator、 See you later Alligator。 最後はね、このこれよりもね、最後この写真で笑いしたいんですよね。この写真かっこいいのでね、では後ほどまだお目にかかります。大谷さんはかっこいいね、やはりね。ありがとうございました。